ご指摘の通り、せこい計画を立てたのは俺。兄に韓国出張させるふりをして、お前が自由に警視庁を動き回れるようにしてやった。大胆だよね。まさか検事に変装して堂々と捜査室に出入りしてくるとは。しかしよくできた変装やな。俺どっちが兄貴か見分けつかんわ。お前は黙っとけ、グテ。私、騙されてたんですか？今まで藤森のお兄さんだと思ってた人がジョン・スミス。そうだ、お前を待ち伏せてお茶を飲んだり話しかけたりしていたのは偽物の兄、つまりジョン・スミスだ。ごめんね。ごめんで済めば警察いらんのじゃ。土下座して謝れ。俺の顔を勝手に使いやがって。彼女には申し訳ないと思うけど、あんたには謝る気がしない。なぜなら僕の方がこの顔で彼女と会うのはとても不快だった。このガキや！兄貴、わざと挑発してんのや。これがこいつの手段やから落ち着いて。藤森くん、ナイス。そのままその関西男を捕まえておいてくれるかな。いつ頃気づいた？そうだな、確信したのはジュースだな。ジュース？プルトップを開けられない彼女の代わりにお前が開けてあげただろう。あれを見て兄にはできないスマートな芸当だと思った。なるほど。なるほどちゃうやろ、おのせ。てめえもいけ、シャーシャーとこのクソガキや。だからあの時缶を回収して指紋を調べた。そしたら驚くことに指紋が違ってた。いや違うよ、指紋が出なかったんだ。多分指に薄いシリコンワックスを塗って指紋が残らないようにしてあったんだけど、あの状況で指紋がつかないのはおかしいからな。参ったな。だがおかしいと思ったのは以前からだ。それはいつ？俺たちが打ち上げをしている居酒屋にお前がタイミングよく現れた時だ。あの時藤森に行ってお前をつけさせた後、兄本人に電話して確認した。そっか、楽しそうだったからつい何度も捜査室に行っちゃったのがまずかったな。やれやれ、失敗失敗。お前はここで終わりだ、ジョン・スミス。もしかしてここはもう包囲されてるとか？そうだ、お前はこれから永遠に刑務所暮らしだ。言われなくてももう指輪は奪わない。いや、奪えない。宝石には摂理がある。正しい持ち主からは誰も奪えない。美しいマルガレーテ、ファウストと同じようにあなたは私との戦いに勝った。真実、ファウストを手に入れたのはあなただ。賭けに負けた悪魔は退場するしかない。残念だったな、貴様が求める指輪の隠れた真理とやらにたどり着けなくて。おや、それは違うよ。たった今僕の望みは達成されて、神の真意を見ることができた。どういう意味だ？どうせ隠しカメラか何かで見ていたんだろう。僕の手に第一の指輪は乗った。つまり僕は10個全て揃えたんだよ。一瞬だったがな。その瞬間、指輪は僕に奇跡を見せた。この意味がわかるかな。彼女は望まなかった。自分の幸せを、自分ではなく相手の幸せを願った。僕はとても見たかったものを見た。だから
もう僕のクエストは終わった。ありがとう。僕のマルガレーテ。君が僕を救って。詐欺及び窃盗犯、逮捕。触らせるかこのコソ泥が。ケチだな。この人たち外事かな。お前のことはこの怖いおじさんたちが面倒見てくれるってよ。こわもて揃いで嬉しいよ。連れて行ってくれ。私を守ってくれたんだ。気がついたか。よかった、心配したよ。私どうしたんでしょうか。ジョン・スミスが去っていくときに指を鳴らしただろ。はい。あれで君の暗示を完全に解いたんだよ。だから君は意識を失った。暗示？私そんなものにかかっていたんですか？けど完全にかかってはいなかったみたいだね。ジョン・スミスはそれが計算外で何度も君を訪れて暗示を強化したけどダメだった。私。お前ここのところよくぼんやりして気づくと意識が飛んでいただろ。あいつのマインドコントロールだったんだぞ。そうだったんですか。それにしてもどうして暗示にかからなかったんでしょう。不思議だね。でももしかしたら指輪の奇跡かもしれないよ。この指輪が持ち主である君を守ったのかも。お前技官のくせにどうしてそういうファンタジーなことを言うんだ。その方が夢があるだろ。それとも何、お前の愛がジョン・スミスに勝ったとでも言いたいわけ。うるせえ。それよりあいつに何を吹き込まれていたのか言える？はい、あのルイさん、実は。ストップ。ちゃんと言えるみたいだね。じゃ、俺は退散。穂積、廊下で待ってるから。おう。それで、話って、なんだ？で、このまま聞く。その、やっぱり、いざとなると言えない。そんなに言いにくいことなのか？はい。何を聞いても驚かないし怒らない。だから言ってくれ。まさか別れたいとか。ズバシか。いろいろ考えたんですけど、やっぱりルイさんのためにも身を引きます。俺のために？意味がわからないな。私がいたらルイさんの出世の邪魔になると思うから。は？俺の出世とお前がどう関係するんだよ。だからそれはルイさんの刑事部長の娘さんとの縁談です。ああ、あの話聞いたのか。私の存在は障害になるはずです。おい、その縁談は。ルイさん、私ルイさんの足手まといにはなりたくないんです。警察も辞めてルイさんとは二度と会わないようにします。恨みません。だから遠慮しないでください。
ルイさんと付き合えたことすごく嬉しかったです。人生の中で一番楽しい思い出でした。さようなら、ルイさん。お幸せに。さようなら。そんな言葉言わせるわけないだろう。でも。だいたいお前は何でも一人で決めるな。俺のため？かっこつけるなよ。本当は俺から離れられないくせに。それにそんな話とっくに破談になってるぞ。破談？どうして？私がオカマだからよ。え？つまり俺がオカマキャラになった時終わってしまった話だ。え？どこで聞いたか知らないが、もうかなり古い話だぞ。何を勘違いしてんだこのアホの子。それはつまり、お前騙されてたんだよ、あのクソ野郎に。そんな。私こんなに悩んで。あ、ごめん。お前俺のこと好きすぎだろ。俺のことをどのくらい好きだ？お前の様子がおかしくなって俺の方がおかしくなるかと思った。そのくらい心配した。本当に悪いと思ってるのか？そう思うなら態度で示せ。お前俺をどこの魔族だと思ってんだ。だからこういう時はどうするんだった。やっと思い出したか。おいおい、それで終わりか？愛を感じません。30点。でもまあここ警察病院だし仕方ないか。あ、そうだ、お前これから点滴だってよ。今日はここに泊まれ。はい。ところで、あのジョン・スミスはどうなりましたか？逃げた。え？笑うだろう。留置所に入れようとしたところで逃げられた。拘束時間たったの10分。一体どうやって？あいつ自分が捕まることを計算に入れてたんだな。外事の連中は大目玉食らってるはずだ。だがこれであいつは一旦国外に出るだろうな。もうお前の前には出てこないはずだ。はい、愛してる。今日はゆっくり休め。廊下に護衛をつける。はい。お先に失礼します。おお、気をつけて帰れよ。ちょっと待って。はい、何でしょう？第一の指輪まだ外事に証拠品で預けたまま？はい、当分戻ってこないみたいですね。戻ってきたら研究させてくれ。いいですけど、指輪自体は普通ですよ。いいから、傷とかつけないから。うん。あと帰るなら小野瀬さんのところにこの書類
持って行って。はい、いいですよ。失礼します。あ、ちょうどいいところに。差し入れにシュークリームもらったんだけど、食べていかない？すごく魅力的ですけど、遠慮します。早く帰ってこいって言われているので。ああ、ホズミ、今日寝込んで休みだって。そうなんです、急に発熱したみたいで。もう捜査室中大騒ぎですよ。鬼の撹乱だとか。あいつ、君が元に戻って安心して知恵熱出したんだろ。知恵熱？君は気づかなかったかもしれないけど、君の様子がおかしくなってから、ホズミはそれはもう君が心配で心配でずっとガチガチだったんだから。今思うとすごく迷惑をおかけしましたよね、小野瀬さんにも。俺は別に何も。それであの、ルイさんの縁談なんですけど。ああ、兄に化けたジョンから聞いた話。今考えると、どうしてホズミや周囲の人間にそれが本当かどうか聞けなかったのか不思議でしょう。はい、あいつにかけられた自己暗示でブロックされてたんだよ。聞こうとすると呼吸が苦しくなるように。そうなんですか。でももう大丈夫だろ。あの、ルイさんはとっくの昔に破談になったから気にするなと言ってましたけど。けど？それ本当は嘘じゃないですか。どうして？交通課の先輩から聞きました。やっぱり刑事部長はルイさんに目をかけていて、先月自分の次女と3人で食事をさせたって。たまたま飯食っただけでしょ。ルイさん、本当は私のために縁談を断ったんじゃないですか。けどそれを言うと私が気にすると思って。そんな話はないよ。そんな悲しい顔しないで。あいつは君に夢中だ。だから笑顔で早く帰ってあげなさい。はい。いい笑顔だ。ありがとうございます。あ、これ小笠原さんからです。ああ、これね。配達ご苦労さん。あの、小野瀬さんもお仕事ほどほどに。体壊しちゃいますよ。うん、そうだね。ありがとう。遅い。ごめんなさい、商店街でいろいろ寄り道しちゃって。さつま揚げを買ってきたので許してください。俺は他にもいろいろ怒っている。じゃあコロッケも買ってきましょうか。コロッケはもういい。俺も味噌汁だから揚げ物は控えたい。お腹が空いたんですよね。すぐ夕飯の支度します。おい、アホの子。何でしょうか。こっちに来い、アホの子。あの、もうそろそろそれやめてくださいよ。だってお前、俺に縁談があると思って勝手に身を引こうとしたアホの子だろ。う、これ一生言われるのかしら。こっち来な、一緒にテレビ見よう。ほら、いつものところにおいで。よしよし、かわいいかわいい。猫じゃないよ。でも気持ちいいだろう。じゃあおとなしくしてろ。気持ちよさそうな顔してる。
結婚するか。よし。だから結婚するかと。他に誰がいる？俺と結婚するのは嫌か？そうか。なんか言え。参ったな。さりげなく言ったつもりだったが、かなり恥ずかしい。俺が幸せにしてやろう。どんな時でもそばにいてお前を守る。寂しい思いもさせない。愛してる。ずっと離さない。ああ、絶対に離れるなよ。キス、上手くなったな。すごく気持ちいい。ああ、もう一回しよっか。そんな物欲しそうな顔をするな。俺が我慢できなくなるだろう。してる。お前本当エロくなったよな。ま、そうなるように俺がしつけたんだけど、俺なしじゃもう我慢できないだろう。それなのに別れようなんて100年早いんだよ、このアホの子が。そういえば、俺がいろいろ怒っていることの一つだけど。何？お前、俺より先に他の男に指輪はめられてんじゃねえよ。え？あの時、お前、兄に化けたジョン・スミスに薬指に指輪はめられただろう。お前にはめやがった。特に意味はないと思いますよ。はあ？お前何言ってんの。あいつわざわざ左手の薬指にキスしてそれから指輪したんだぞ。結婚式かよ。しかもダイヤモンド、しかも公務員には絶対買えない超高い値段の。あのご飯おかわりしますか。ごまかすな。あの時監視カメラで見ながら俺がどんだけ腹が立ったかわかるか。ごめんなさい。思い出すだけでも腹立つわ。ごめんなさい。ダメだ、謝罪は態度で示せ。どうやって。今日は俺と一緒に風呂入れ。